皆さん、こんにちは。今回は、タコスのニューモデル NV ホップをご紹介します。なお、さらに詳しい情報や他モデルとの比較は、キャンピングカーファンのサイトにありますので、合わせてご覧ください。NV ホップは、日産 NV200 バネットをベース車にするバンコンバージョンキャンピングカーです。VX グレードは 2WD、上級グレードの GX では 2WD と 4WD が選択できます。NV200 バネットの特徴は、ボンネットがあり、乗用車感覚で運転できること。見た目も、ミニバンに近い外観です。NV ホップの外観の特徴は、右側後部のウィンドウが窓埋めされていること。リアのアクリルウィンドウはオプションです。アクリルウィンドウのオプションを仮装すると、リアゲートを開けずに換気することができます。それでは車内に入ってみましょう。2列目に、3名掛けのマルチモードシートを設置。前向きにしてタイザダイネットにできます。運転席と助手席の回転機構はオプションですが、限られた車内スペースを有効活用できます。2列目シートを後ろ向きにすると、後部のベンチシートとで L 字型のダイネットになります。ギャレーが近くにあり、食事したりくつろぐ場合は、このモードが適しています。2列目シートを前向きにすると、運転席、助手席を合わせて5名が前向き乗車できます。日常用途ではファミリーカーとしても使いやすいでしょう。ルーフはリアルウッドで装飾されており、高級感があります。後部のアクリルウィンドウには、網戸とシェードも組み込まれています。フラットにすると、長さ 1970mm、幅 1200mm のベントになります。足元は、ギャレーキャビネットがあるため、1020mm と多少狭くなります。1200mm は、家庭用では、セミダブルベントの幅に相当します。上段ベッドは、幅 1500mm、ベントの幅に当たる奥行きは 1060mm です。身長方向が 1800mm に達していないので、子供用のベッドになります。右側にはギャレーキャビネットを配置。シンクとフォーセットが設置されています。各10リッターの給排水タンクはここに収納されています。リアゲートを開けて、車外から直接出し入れできるので大変便利です。ギャレー上部にはスポットライトを設置。右側後部の窓が窓埋めされています。収納を見てみましょう。ベンチシートの下は収納になっています。ベッドの下は大きな収納スペースになります。ベッドボードを取り外すと、背の高い積載物も積み込むことができます。ギャレーキャビネットの収納。扉はありませんが、手近な収納スペースです。左サイドのベッドの上部にも、細長い収納が用意されています。空調は、車載用セパレートクーラーがオプションで用意されています。ルーフクーラーもオプションで選択できます。クーラーを選択すると、200Ah のリチウムイオンバッテリーも搭載されます。NV ホップの車体寸法は、全長 4430mm、全幅 1700mm、全高 1850mm です。乗車定員は5名、就寝定員は大人2名と子供2名です。それでは、比較対象として NV200 バネットをベース車とし、NV ホップに似たレイアウトを持つモデルをピックアップしてみましょう。まず、ネストツールズのノルン。2列目に3名掛けのマルチモードシートを設置しています。NV ホップと似たレイアウトですが、上段ベントはありません。L 字型のダイネット。右サイドにギャレーキャビネットがあります。ベッドサイズは、長さ 1850mm、幅 1200mm の大きさ。足元は、ギャレーキャビネットがあるため多少狭くなります。右サイドに設置されたギャレーキャビネット。シンクとフォーセットが設置されています。車載用セパレートクーラーがオプションで用意されています。200Ah のリチウムイオンバッテリーもオプションで装備できます。ノルンはシンプルな装備で、日常用途中心の使い方に適しています。次は、キャンピングカー広島のポップコンキャンパー R です。ポップコンキャンパー R にはポップアップルーフバージョンも選択できます。2列目に
3名掛けのマルチモードシートを設置。2列目シートを後ろ向きにすると、この字型のダイネットになります。ベッドサイズは、長さ 1990mm、幅 1200mm で、セミダブルベッドの幅に相当します。長身のユーザーも窮屈感なく就寝できます。右側後部に配置されているギャレーキャビネット。大きな丸型のシンクとフォーセットが設置されています。このギャレーは簡単な操作で低くすることができ、ダウンギャレーと名付けられています。オプションで7リッターの冷蔵庫が装備できます。この冷蔵庫は運転席と助手席の間に設置されます。ベッド下は大きな収納スペースとして使用できます。エントランス横のシートの下も収納になっています。空調はクールパッケージオプションで車載用セパレートクーラーが設置できます。クールパッケージ装着車には 200Ah 相当のリチウムイオンバッテリーが搭載されています。ポップコンキャンパー R は畳めるギャレーキャビネットにより広いベッドが実現したモデルです。最後はアネックスのカヌレです。カヌレにはポップアップルーフを仮装したカヌレ ER も用意されています。リアゲートにはオプションでアクリル二重窓を仮装できます。ダイネットは他のモデルとは異なり台座型です。3列目のシートはリクライニングができ前後にスライドできます。テーブルは最後部に移動して大きな作業机になります。ベッドサイズは長さ 1950mm、幅 1200mm のベッドになります。足元はキャビネットがあるため 1000mm です。右側のギャレーキャビネットにはシンクとフォーセットを設置。フォーセットは電動ポンプになっており、天板に磁石で固定されていますが、本体ごと取り外して車外で使うことができます。ギャレーの上部にはスパイスラックがあります。小さな食器や洗面用具などを収納しておくこともできるでしょう。左側のキャビネットにも収納を設置。シューズボックスとしても使えるようです。ベッドモード時は、ベッドの下が大きな収納になります。ベッドボードを取り外すと、後部は広い荷台になります。自転車などの背の高い荷物も積み込むことができます。2025年モデルでは、車載用セパレートクーラーがオプションで設置できるようになりました。クーラーパッケージプラスを選択すると、クーラー本体に加え、200Ah 相当のリチウムイオンバッテリーも装備されます。カヌレは、洗練されたインテリアのシティキャンパーです。それでは、NV ホップに戻りましょう。NV ホップは、前向きに5名が乗車でき、日常用途にファミリーカーのように使えます。ちょっとした待ち時間や休憩タイムには、ダイネットでコーヒーを飲んだり、談笑したりできます。リアルウッドのインテリアは、おしゃれな室内を演出しています。運転席、助手席に、オプションの回転機構をつけると、フロント部だけで台座ダイネットになります。これにより、後部は広いスペースが確保できます。上段ベッドで子供が就寝できますので、ファミリーでの車中泊も可能です。ギャレーも装備されていますので、8ナンバー登録が可能です。ベンチシートの下やベッドの下に収納スペースがあり、車内が荷物で煩雑になるのを防げます。セパレートクーラーやルーフクーラー、200Ah のリチウムイオンバッテリーもオプションで設置できますので、暑い夏も快適に過ごせます。リアゲートを開けなくても換気ができるアクリル二重窓も設置できます。NV ホップは日常はファミリーカーとして、休日は車中泊もできるシティキャンパーとして、様々な使い方ができるキャンピングカーです。NV ホップの仕様と価格は、下の説明欄をご覧ください。価格などを含めた、さらに詳しい比較表は、キャンピングカーファンのサイトでご覧いただけます。最後までご覧いただき、ありがとうございました。